今日はもう一品、もやしとニラの煮浸しをご紹介します。材料はこちらです。まずニラを2センチ幅にカットしていきます。2センチ、人差し指の爪2本分ぐらいです。それを目安にカットしていきましょう。ニラがカットできたら炒めていきます。フライパンに油を熱してまずもやしを加えてください。ニラはすぐに火が通りますので先にもやしを炒めていきます。もやしに火が通ったらニラを加えます。さっと全体を炒め合わせてください。ここにお出汁、お砂糖、醤油を加えて沸騰するまで煮ていきます。沸騰したら火を止めてこのまま冷ましていきます。器に盛ってもやしとニラの煮浸しの完成です。